社会科の授業の基本的な1時間の流れを教えてください。高学年ならば、課題を与えて調べさせてから、まあ、子供に抜けている部分を問うという形が一番いいと思いますね。まあ、例えば、戦国時代、今どこら辺りまで行ってるんかな？もう明治進んでるよね。例えば、明治時代について、大きい単元で言えば、明治時代について教科書を読んで分かったことをノートに書きなさいでもいいし、それをもう少しちっちゃい単位にして、例えば条約改正について、分かったことをノートに書きなさいでもいいし、まず前半部分の早い段階で調べ学習を入れるといいですね。その上でどう展開していくかはもう簡単に一概には言えないけども、それはやっぱり発問を使って一番大事なところをついていくっていうのが、もう社会科の授業の基本で、一番まずいやり方は冒頭の部分から、説明に入る授業が良くないですよね。で、教科書なんかだと、極端に言えば課題が必ず入ってますから、その課題に合わせて一旦調べさせて、内容を問うていく授業がいいと思いますね。村野先生どうですか？もしこういう問いがあったら。教科書を使う流れが知りたいですってこの後来てますね。教科書を使う流れにしろ何にしろ、とにかく社会科の授業の王道は資料を読み取るというところから入るので、例えば教科書でやるとしたらですね、通常見開き2ページで1時間分ぐらいだと思いますから、その中のどの資料をメインに読み取らせるかというところから入って、で、その読み取らせたことを発表して、で、子供の発表した内容をいくつか取り上げながら本字に迫っていくっていう形なんですけど、丁寧に話したら随分時間かかっちゃうので、そうですね。動画で上げてます。かなり。僕の場合はメンバーシップかもしれないね。有料の方で上げてると思うんですけど、吉田先生は。そうですね。僕は、ほぼ全ての単元上げてるので、見てもらうといいですね。で、例えばね、ここに教科書持ってきたんですよね。今、日清戦争あたりだとね、日本は中国やロシアとどのように関係があったのかなっていうのをドラえもんが出してるけど、日本と中国やロシアはどのような関係にあったのか、箇条書きでノートにまとめなさいというふうに持ってって、ね、どうして日清戦争が勃発したんですかというような形で授業をしていくという形が一番多分いいと思いますね。まあ、ただ私たちは普通そういう流れにはせずに、もうちょっと村野先生が言った、ディープなところから入るので、例えばここで見ると、朝鮮をめぐる日本、ロシア、中国の、まあ、当時の風刺画があるよね。風刺画から入ったりして、日本と中国が釣り上げようとしている魚は何かとかね。ロシアは一体何してるのかというのはこんなとこから入るんだけども、いずれにしても、まずは子供が調べるところから入るというのが基本だと思いますね。はい。もうあとはね、動画上げてますから、よかったら見てください。あ、集合値ってご存知なんですね。はい。それは川田先生が熱心にやってる方法ですね。僕も集合値ばっかりやってましたんで。はい。動画、集合値の動画はメンバーシップの方に上げてますね。まあ、一度ね、ぜひまた、見てください。そして、それぞれの動画について質問がされれば具体的に答えられるかなと思いますね。